追い詰められたタンガチャロは。おい、嘘だろ。ちょっとだるいって。嘘お前、バカ。よくあるけど、そういう展開。ちょっとお前、何してこんな無理じゃん。じゃあこんなの無理です。じゃあクリアできません。そんなんされたら諦めた